こんにちは、トコチャンネルです。今日は、セリアさんに行ってきたものの購入品紹介したいと思いますので、よろしくお願いします。セリアさんにはね、ちょっと用事があって出かけた時にセリアさん、ダイソーさん寄って、で翌日に病院に行ったので、もう一回セリアさんに寄って、2回セリアさん買い物してるんで、今回ちょっと長くなりすぎそうなんで分けます。珍しく私にしてまずはね、バレンタイン関連って言っていいのかな、から行きたいと思います。まあ、バレンタイン関連って言ったらもう、あのラッピングね、バッグっていうか袋ですよね。まずじゃん、こちらめっちゃ光っとんな、これやな。ちょっと君毛取ってとこれはねあの上の蛍光灯でちょっと毛取るんやけど、もうちょっとあげたらいい、もうちょっとあげたら見える可愛くない。でこれをあの、ちなみに私ちょっと宣言してもいい、2022年100均の爆買いやめます。今買いもいっぱい買ってきたって言った人に爆買いやめます、おかしいやんって思って突っ込んでくれた人もいるかもしれないんですけど、あの私的な爆買いイコールバカ買いをやめますはい、うん、まあ理由はね、まあ100均のね、せっかく買っていっぱいいっぱい持っとったものをね、今断捨離してる最中。あ、ちなみにまだ片付け終わってません。12月末までに終わるって言ってたの、まだ終わってません。何も紙物触れてません。はよ頑張ってポケットレター作らな。まあね、まあそれは置いといて。で、今回ね、こちらは、このね、柄がね、可愛いなって思って、の要はね、なんて言えばいいの、その、ラッピングバッグとしてじゃなくて、今回、今年ね、私の目標はコラージュを勉強するやもんで、コラージュ素材として使えやんかなと思って買ってきた。あ、なんで2枚も出すの、バカーンバカーン。まだじっくり見たことないか、見てないんやけどねしかも2枚出すってバカっちゃうで、このシールもさ、なんか使えそうですさ、ほらほらほら、柄良くない？ここもラベルみたいに切って使えるし、この辺もチョキーンと切って、チョキーンと切って、これもね、チョキーンと切って使ってもええやろし、裏も裏でほらほら使えそうちゃう。そこは、そこはって。あ、側面もほらほら。ちょっとね、線こそ入っとるけど、全部ちょっと広げようか。広げてみた方が見やすいよな。にゃー、にゃー。下手くそーって言われそう。よいしょ、よいしょ、よいしょ、よいしょ。よいしょ。ほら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 。ほら、あ、じゃあ表からやったら。ほら。ね。使えそうちゃう。そう思って。思って買ってきました。はい、こっちも見ようか。珍しく私が見たいで開けるわ。よいしょ、よいしょ、よいしょ、よいしょ。ちょっとね、これちょっと後でしまうわ。めんどくせえって。めんどくさいから。ね。よいしょ。こっちも見よう。うん、そういう理由。で、袋はね、もう、極力ね、めっちゃ捨てたんがね、ジッパーバッグ系、ドカッて捨てた。はっきり言って。なんでか。あんまり私使わんし、まあ、お裾分けに入れればええって言われたらそうなんやけど、言うほど入れないんよね。言うほど入れない。そう、言うほど入れないし、自分で使うかっていうと、ほぼ皆無に等しい。でさ、ジッパーバッグって自分で作ったりもできるやん。作りたかったら。って考えたらさ、要は上だけチキッと切って、これにね、両面テープで自分で貼り付けて、まあ、こう、例えばこういう袋があって、無理やりね、ちょっと逆向けるけど、こういう袋がさ、あったとするならばさ、ここにさ、両面、ジッパーのパチパチパチってやつをベーって両方に貼り付けて、で、パチパチパチって作れるやん、自分でも。で、まあ、作ったことはあるけど、でも使ったことはないんやけどな。ほらほら、これ柄きれいちゃう。ほらほら。ね。ほらほら。ほらほら。
で、まあ正直袋ねいっぱい捨てたもんで、特にジッパー系ね。だでもあんまりジッパー系は買わんようにしようと思って、まあ可愛いのはもちろん残しとるよ、自分が残したいと思って思えるような可愛いのはね、それは残しとんやけど、それ以外はねもう正直捨てだった。せやであんまりね、あのバカ買いはもうやめようと。で続きまして、そう言いながら次から次出てくるやろそれはバカ買いじゃないのかって言われて、違うよ、見て、一袋ずつ。昔の私、いや、昔というか去年の私、絶対これ二つずつ買うよ、こういうのが。もうこれもう二種類やったら三つずつとか買っとったん。でもそれを一個ずつにこうね、減らすという。まあこれはね、ちなみに買ったのは、のり付き。のり付きだからし、可愛いから。あの別にバレンタインに何か入れようと、これっぽっちも思ってへんでね。ちなみにこれ食料品いいんかな。あ、食品 OK って書いてあるね。他のは書いてある？これは書いてないね。まあいいみたいね。もう単純にね、あのラッピングするのがのり付き楽だからそれだけの理由あ、要はあの販売用ファイルとかを、まあ、バレンタイン以降とか2月、1月も今日一番、ちなみに1月21日ね、あんま日にちないんやけど、うん、2月以降ちょっと販売用頑張っていっぱい作ろうと思うんで、そういうのにね包む時に、まあ、自分で手作り袋ももちろん作ろうと思うんやけど、まあ、多少楽したいやんまあその時のね、あのいつも透明なやつちょっと味気なさすぎるで、こういうの。あ、ちなみにこれ どう透明なやつ、色ついてるかな、ちょっと見てみるわ。多分1個開ければみんな右に同じぐらいな感じちゃう。要はさ、表面透明で裏に色がついてるとかさ、これやったら裏にピンクで表面あの地だけとかさあるやん。はい、残念、表面全部色とじでした、裏が透明でした。なーにー、そう、ちょっと裏が色で表面地にしてほしかったな全然今説明しようとしたと違うやん。多分じゃあ一緒やね、みんなね。え、ちょっと待って、これ違うかもよ、これ違うかもよ、違うかもよって言いながら、そう言いながら、なんか違うかもよって言いながら、やっぱり一緒かもしれん。あ、多分一緒やな。うん、裏がちょっとフロストっぽくなって思って、いいのつき、はい。残念。まあ、ええのやの。でもね、あの、なんて言えばいいの、その、まあね、透明のよりはちょっと味気あるっていうの、なんていうの、マシやろ、入らんところがイラッとするこういうの普段出し入れ宣伝な、まあ、さっきみたいに出しとけばよかったな。あ、でもしまってしまったで、ちょっと、ああ、もうなんであんた入ってかんのなんでここに髪の毛がへばりついとんのもと怒ってばっかもしれん。よいしょ。あー、なんかもうすでに疲れたぞ。あ、ちなみにね、今日ね、またね、今日ちなみに1月21日だけど、また寝込んどった。朝起きたらめっちゃ偉かった。続きまして、これ、あ、逆向けとった、こっち。デコレーションラッピング、ポストカードサイズ、対応サイズって、別にポストカード入れるわけじゃないんやけど、可愛くない？これ可愛いって気に入ったで2個買ってきた。これはね、まあ、こういう買い方を理由なくするのが私やったの。ここは理由ありで2個にしたね。あの、ちょっとなくなってもちょっと欲しいなと思うものは多めに。次、これ。これはね、あ、どっちこう、ん？そう。これね、まあ、皆さんも知っとると思うけど、あのね、めっちゃ紹介されてると思うけどね。レトロベアってやつ。ここはね、正直、紙のガゼットバッグって、欲しいわけじゃなかったんよ。ちなみにね、紙のガゼットバッグっていうもんだ。ただガゼットバッグは好きやけどね。好きなんやけど、ごめんなさい。可愛いもんでさ、単純にただ可愛いものはほんと欲しいのよ、私。使うか使わない関係なしに。単純に。あ、横可愛い。
見て見て、あ、ちょっと綺麗にちゃんなんだ、私も綺麗に開けるやん、いつも見て見て、可愛くない、横も横も。これさ、最悪カットしてあのコラージュに使えるね何に使おうとそうにやって、まあ、それ以外にもなんか使い道ないんかな、分解したらなんかできるとか。でもこれ A 半分に置きられるのも嫌やしな、うん、あれってことはさ、これも横なんか可愛いかもしれやんで、あ、そう、後で入れればいいんやった、そう、さっき学んだ、さっきそうやって私は言っとった、入れやんだらいいんやったよいしょ、かわいいな、やっぱりよかった、買おうかどうか迷ってんやけどねあのまた無駄遣いになるかなと思いながらね、そう、ちょっとお利口さんにしようと思ってねそも無駄遣いしすぎないからね。あ、こっちは字ですな、横はこっちが、なんだっけ、綺麗に開けるやんの、かわいい、横は字ですね。続きまして、そ、あの、ちなみに私全部買ってないです、ちゃんと、ちゃんとって言い方変やな、ちゃんとって言い方変やけど、あの前はね、手当たり次第も目についたもの全部買っとったん、しかも1個じゃなくて数個、まあよっぽどいらんなと思ったのは1個、いらんなと思いながら1個買うところがまた無駄遣いんだけど、ね、それを今回はねちゃんと、でもこれも2個買いました、これは2個買いました、あのこビニールのね、あのガジェットバッグ好きやもんで、そんだけの理由ねんけどさ、しこれ可愛くない、めっちゃ、それ見ように。またね、少なく紹介するって言いながら長なるで、みんな覚悟して、覚悟できない人は早送りして、ほんと白いの見せればいいけど、中身そのめんどくさくなんで、先にこっちでね、でビニールのガジェットバッグ。あ、これはやっぱ一緒やね。このこういうごちゃごちゃしたと横地、地だけやね。こういう感じで。地だけですね。ポリスほんと可愛いよな。昔こんなんでなんか巾着っぽいの作っとった人おったよな。でもさ、これさ、巾着にしようとしてもさ、絵が裏返るやん。で、ここでスパー切ってセロテープでそこ止めて、無理やり上向きにして巾着じゃない、あの、蛇腹？巾着じゃない、蛇腹にしてみようかな。このサイズって何が入る？って考えるとさ、無駄、なんか作るだけ無駄かなと思ってしまうよね。そもそも私自身がさ、自分で作ったそういう蛇腹とか何かに収納するっていう習性がないの。はい、続きましてこちらも2個買いました。はい、はい、中身をね何度も言うけど、そのこういうのに収納しましたっていろいろね紹介動画あると思うんやけど、最初はね、そういうのに入れようって思える量やったん。途中からそんなの何個作っても追いつかんやんっていう。いや、よくさ、100均でさ、折り紙ケースって売っとるやん。最初あれ買って折り紙入れて、うわー、いっぱい買ったーって喜べるんやけどさ、気づくとそんなに入れたら、それ自体が何十個ってなりそうな量なんよ。それで、そんなん使っとれんってなるやん。そういうパターン。なんかね、何かを収納するものを私は作ろうと、多分衣装思わない衣装、これ横こんなんね。それで前、あのね、見てすごいなって、あのこれいいなって言ってたのが、あのふりかけクラフトさんのマスで収納の、あれ何だっけ、無印やったっけで買った、あ、これめっちゃ汚い開き方しとんなこういう感じね、横ね、こういう感じね、うん、のにすごい、あの仕切りで、こう転がっていかないようにされて、作っとったの見たら、あのぐらいの、なんていうの、収納能力があるものが、おおって思えるんですただそれを置く場所がないと思ってね。続きまして、またガジェットバッグ。いっぺんに見せよう。よいしょ、これ。そう、ガジェットは好きなんで、これはね、ヴィンテージキャットとかな。あの、多分ヴィンテージアニマルさん、アニマルね、どうせ発言や。アニマルさんもね。あ、ちなみに、みんな食品 OK やね、どうせ。あ、書いてない。
あ、書いてない。あ、書いてない。これ絶対クッキー入れとるよな。裏かどっかに書いてあるのかな。あ、字がちっちゃいよ、ごめん、ごめん。ガセットバッグはね、好きなんよ、個人的に。だってね、ガセットはね、結構ね、嫌いながらっていうのを買っとるのもおかしいんやけど、好きじゃない柄以外は、残してある、ちゃんと。あ、かわいい、透明で。めっちゃ可愛いんやけどさ、何入れる？なんか無理やり入れたいな。横ね、見えるかな？アーガイルっぽい、アーガイルじゃないかな？の柄。めっちゃ可愛い。超可愛いんですけど。好きな。使い道がね、ないくせに好きな。まあ、そういうこともあるがね。もともとそう、100均ってさ、100均、まあ、買う人って、まあ、普通はみんな必要で買うと思うんやけど、私はもう本当にね、どうやろう。多分22、3ぐらいの時から100均好きで、めっちゃ古いやろ。ダイソー買ったんよ。セリアはなかった。ダイソーしかなかった。ダイソーに行ってね、いろいろね、最初はね、100均の文具が好きやった。あ、この人は全部、このハートさんがグリッと横にもあるわ。文具は好きやった。で、文具買ったりしとるうちに、文具って別に使うわけじゃない？なんとなく買っただけで。それからだんだんね、どうでもいいものじゃないけど、いろんなね、小物、いろいろ飾、置物とかね。可愛くない？これも。あ、これはもう、平た、普通平袋じゃないけど、クリアバッグで、こう、詰めてね、何かを出すとき用に、出すときって言い方おかしい。なんていうの？梱包用に使いたい。もちろんね、普通の透明のもね、上の、なんていうの、フラップっていうの、蓋をつけたり、何やかんやしたり、なんていうの、紙入れたりね、したり、使えるとは思うんやけど、もちろんそういう梱包の仕方もするし、こういうのに入れるのもありかなと思ってます。5枚。このリボンは使わんと思うね。あ、これ、私の言うと透明なんで裏側に色がついとるっていう、こういうパターン好き。わかる？こういうパターン。まあ、物入れたらいいかもしれないけど、物ないでごめんね。よくね、なんかこう、ピッて。まあ、マステとかよく入れて紹介されるよね。マステとか、あと、ね、だからキャンディー型の蛍光ペンを入れてる人を見たこともあるかな。誰って言われてたけど、そういう人もおった。うん、あ、すごい。あ、誰って言うと、私が100均をね、ずっと、新商品をいつも情報収入しとった人ね。もうずっと更新されてないで、もうやめられたんかなって。ちょっと重くんやけどね。でも一回だけの更新あったかな。あ、ちなみにさ、そうそう、またコロナあれやね。流行っとったかんけど、なあ、あかんことないか。めっちゃね、流行し、また再流行しとるってか、何やったっけ、オミクロン株やった。うん、なんかね、言われとるよね。オミクロンかどうかわからんけど、東京とかもめっちゃ増えとるし、この田舎の三重県でも。200人とかやったかな。最初ほんと19年の時でも普通に10人とか20人でうわーって言うとったんが、もう去年なんか数百人ってなって、うわーってなったんが、また今年数百人って、どういうことってね、怖いね。なんかほんとちょっと油断するとすぐ流行るよね。もうだからもう私は絶対必要以外3回目打てるようになるまであんまり行きたくないで、病院の時にしかとか用事の時にしか行かんようにするんやけどさ、借金もね、怖いで。次これねって、あ、これ一枚一個だけでちょっと見たんやけど、これちなみに何やったかな、ドーム型蓋付きカップっていう商品です。どこに落としてんの、私も。めっちゃかわいいの。どこどこどこ、めっちゃ可愛くない？
その目隠し熊さんからね、これあの例のごとくね、あのこれをこれをみたいな、これをこういうの作るようにあのしようと思うんだけど、あ、これちなみにこのフードカップね、クリスマスの時ので、これがあのこれ底をくり抜いて、切って、そこを底上げして、下底、何言っとるんですか、もう日本語おかしいよ。紙コップの下を切って底をね作ってはったってやつねんけど、これ正直めっちゃめんどくさいやんめっちゃめんどくさいもんね、はっきり言うやろ。でこれフードカップでやってめっちゃ楽やったんさ。もうこれ大変やったけどね。ただこれ持ち手をこのこういう縁をね切って持ち手にしたんやけど、あの角度があって 表から見る方はそんなに汚くないけど、裏からやるとやっぱカットしたのは丸見えないよ。で気になる人は毛糸かなんか巻いといてって言ってんやけど、いややっぱ毛糸巻いたやつやってみようと思ってね、うん、これまたあのお裾分け、交換便のに使おうと思って取ったんやけどね、表ね、あのちょっとまた作ってみようと思って、もっと簡単に可愛くなんかやれる方法はないかとちょっと考えようと思って買ってきた。まあ多分バレンタインの時期は過ぎると思うで、あのこの購入品紹介見て、いやーちょっと作ってみたいわーと思う方は、早めにフードカップとかこういうね、あの竹の短いカップ確保しといて確保しといてってあのさっきのでよかったらもう動画アップしとんでね、あの見ちゃってください。よいしょ、ちょっと待ってね、さっきのはねもう開けて見とってんやけど、こっちまで開けてなかったもんで、よいしょ、よいしょ、あった、見たいやろ、あ、見たくない、色が違うだけ、いやいや、クモさんの絵が違うよ、ちょっと。ほら、目隠ししてないもん。こっちは一緒か。こっちはお座りしそうだけ。また多分一緒かな、一緒みたいな感じだね。うん、そんな感じ。そんな感じだけで終わります、はい。これ2種類あったんでね。あ、ちょっと待って、正面を向いて。向いて、閉じるのかな。じゃあ、そうしたら OK、ずっと、はい。はい、続きまして、また、ミニバスケット作るように。はい。次は、マフィンカップ。マフィンカップ。っていうものを買いました。さっきのさ、この、出っ張りがある分、取っ手を、ちなみに取っ手は、あの、考えてるのは、なんだっけ、紙紐紙紐を考えてます。白とクラフトをあるじゃないですか、色が。クラフトの色と白と。うん。白もやったらどっちも合うかなとか、クラフトでもどっちでも合うかなとか、だからここに白があると白い紙の方がいいんかなとか、いろいろね、考えてしまうんやけど、はい、これは、どんな感じ一番下とか。ああ、結構ね、やっぱこれに比べたらすごいやわやわやけど、でもまあ作って入れる分には問題ないかな。でこの縁がない分、あの取っ手がつけやすいかなっていう気もする。取ってもさ、取っても、取ってもあのこういう2つのね、両側から持つバスケットカゴみたいなやつ、あのちょうどね、片付けは取って、そういうカゴがリボン型のね取っ手になってるカゴがあるんやけど、こう横長のね、横長のそんな感じにつけてもええかなと思っとるし、リボンでね、それこそリボンでね、リボンにリボンをつけて、何言っとんや、もうわけわからん。普通の取っ手でもいいしと思って、これも使えるなって。で、こういう可愛い柄ってさ、これバレンタインシーズンじゃないとなかなか売ってないやん。せいでね、皆さん狙い時はバレンタイングッズの今です。買っとくといつでも使えるかなって。特に別にバレンタインって書いてないよね。もしかしたらバレンタインすぎても売っとるのかもしれんけど。ね。こっちも、こういうの。あ、もういいね、店やんでも。で、あとね、これちっちゃなね、マフィンカップも買ってきたんですけど、
これはね、ギフトボックスの中に入れるときに使いたいなと思って、今は作らんけど、後々ちょっと箱を作りたいなと思ってるんです。でさっき言ったこれの取っ手に使うのに、紙紐で作れるんやけど、可愛くなかったりボリュームが足りなかった時用に、はいはい、ふわもこモールっていう毛糸買ってきました。こんな風にねモコモコしてるから、こうやってこれ指太すぎるな、前かこうやってね巻いてったら結構太い取っ手になるんちゃうかなって思って買ってきた。ただ色がねこの色やで合うんかなって、この辺やったらいいと思うけどね、ちょっと疑問やで、プラス白毛糸も買ってきた。白い毛糸もどうかなと思って、でで次がラッピングステッカーっていうのかな、っていうのを買ってきました。まずはでかい方、これね、アミファさんのでインスタ見た時絶対欲しいと思ったん。お花めっちゃ可愛くない？ちなみにこのシリーズね、何パターン何種類あるのかな、全部パッと見私は3つぐらいの記憶であっとるはずなんやけど、全部掴んで買ってきたお花がね4つ残っとったんで、4つ掴んでっていう言い方があっとるかどうかわからんけど、でこのお花も可愛くない？これ2個しかなかった。こういうのバカ買いって本来は言うんやけど、これはねバカ買い、欲しいものは数買いますで、蝶々もうちょっと欲しかったんやけどな、かわいい、綺麗やろ、こういうのはバカ買いと言いません。はい、こんな感じでね、でちょっとカップ邪魔になるので溶けるね下げるね、ちょっと溶けるね、ちょっとねカップとアイス、ケイトさんね、アイスクリームじゃん、なんでアイスクリームって言うのいや今ちょっとアイスクリーム食べたいなと思ったらアイスクリームって口から出てしまった。あとはねステッカー、こっちもラッピングステッカーで、これどこが出しとんやろね、ちなみに、字がちっちゃくて見えない、ドゥーベストって書いてある、多分そう書いてあったと思う、可愛くない、こういう柄ね、ハート32セット、これもね本来結構ちゃんと置いてあったんやけど、数2個ずつで我慢してきた。で次がこういうので、あ、ちなみに2個ずつ買ってきたよ、こういう感じね、可愛くない？次がこういう黒い感じのね、おっされこれね、ほぼ日に書くとき使おうかなって思っとんやけど、あ、ちなみにほぼ日ね、1月21日、今現在、今年、一回も書いてない。そんな暇ない。寝てるか片付けてるかやで、無理なんやけど、使い道をね、考えたこと、まあ、寝とるとき、偉いときね、横になりながら使い道を考えとったんやけど、そもそもさ、ほぼ日って、まあ、ほぼ日って、多分日記帳なんやろな本来は、まあ、だけじゃない、何に使ってもええと書いてあったよね、昔使い方説明で、ここっちさえいやこうね、はい、何に使ってもいいと書いてあったんよ。で私なりに考えたん、まあ、基本は日記なんやけど、これまたフリカリクラウドさんの見と思ったんやけど、この前多分火曜日かなにコラージュのなんちゃらコラージュって言ったかな、名前忘れたわ、なんかそういうなんか素敵な素材をいただいたからって言って、そういうのをねされてるのを見とって、その時コラージュノートって言って見えたんだ。でそのコラージュノートの作り方もありますよって言っとったけど、作るのはめんどくさいなって出たーみたいな、作ってまではやりたくないなーと思って、ね、じゃあノート持っとるノートでーと思ったけど、リングノートはもういらんって捨てたし、とか捨てるつもりやし、リングノートにしようと思ってへんしねでふと思ったんが、残しとけるものって思ったら
ほぼ日と思って。かわいいな、この動物も。あ、今、裏見せたっけ、これ。あ、見せたな。ほぼ日と思って。だほぼ日、まあ、とりあえず日記書くのがメインなんやけど、コラージュノート、兼コラージュノートでもええかなって。練習ノート、いわゆるコラージュの。かといってコラージュ素材をそれに使うのもったいな、だって本知んないけどね。そう思うのも。あ、これかわいいな。もうちょっと欲しいな。以上2個買ってきたんだけどね。うん。まだチャンスがあったら買うかな。それでね、ちょっとそれをね、そういう使い方も、うん、してみよう。月に1回ぐらい練習するのええんちゃうみたいな。1回で上手くなるかっていうのね。っていう感じでね、考えてます。はい。これで一応、バレンタイン系かな。ちょっと系統は違うんやけど、系統は違うんやけど、一応バレンタイン系を、ラッピング、じゃない、間違えた、ワックスペーパー以外を紹介してみました。最後までご視聴していただきありがとうございました。この動画が良かったら高評価、チャンネル登録もよろしくお願いします。じゃあね、バイバイ。